大使を務めるこの2人、更新について実は本人たちもピンときていないそうです。更新はピンとこないだから早速調べましょう。歩いて更新 SD 更新。なんで2つも意味がある。あ、なるほど、分かったでリスや。あ、